そうですね、まあ、自分たちがこの試合でこうチャレンジしようっていった形は、まあ、そこまで数多く、まあ、相手あってだったので出せたわけではなかったんですけど、まあ、それでも本当に1本目の終わりなんかは、まあ、相手のスピードだったりちょっと距離感なんかにも慣れてきて、何度かやっぱ自分たちのこう狙った形でこう奪えるシーンっていうのも、まあ、出せたかなと思うので、まあ、そういったシーンをどんどん増やしながらまた今日の試合全員で見て、まあ、こういった時にはどうしたらいいかなってことをもう少し詰めていきたいなと思ってます。